にご利用いただきますようお願いいたします。東京行きです。ご乗車の際は列車とホームの間が空いているところがありますので、足元に。駅を大変混雑いたします。ご乗車いただきました通路の中をご利用してください。4号車の自由席で、4号車の自由席からもご乗車いただきます。ご移動の方お願いします。発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。お見送り。4号車、5号車のラップもご利用ください。お下がりください。23番乗りはまもなくドアが閉まります。ご利用ください。ご利用ください。了解。53時のドアが閉まります。ドア閉まります。ご乗車のキャスターさんお入りください。ドアが閉まります。